お疲れちゃんです、ラットです。というわけで今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですねシーズン終盤ということで、皆さんトロ上げもねしたいと思うんですけど、デッキやっぱ悩んだりすると思うので、おすすめ5つね、はい、トロ上げ用のデッキ準備しましたので、そちら紹介していければなと思います。ちなみに残りあと3日切ったぐらいか、はい、だと思いますので、僕もちょっとね8000円は絶対いくので、皆さんもね今から500、600、最終日まで、まだ時間があるので、頑張って一緒に上げてもらえればなと思います。というわけで、1つ目、はい、出ました、ゴレクロです。はい、ちなみになんですけど、ゴレクロで今ね世界10位ぐらいに上がってる人がいます。で、じゃあそのすごい人、ゴレクロの人と僕らのゴレクロ何が違うのかってなった時に、何が違うと思います？初手にゴレダクネを引けるかどうかなんですよ。そういったね引き運っていうのが多分僕らは弱いんですよね。っていうのはまあ多分違うんですけど、ユニットをまとめて、なんだろうな、一緒に処理されないだとか防衛しすぎだとか、多分そういうことだと思うんですよ。今回ゴレ対決なので、ちょっと相手がトルネがあってみたいな、ちょっと嫌な感じがしてるんですけども、さあスキンディーナちゃん行っちゃってん、行っちゃってん。で、相手がねトルネとか使ったらクローンしたいですよね。今ね相手がスケルトン部隊使ったんですけど、てかアイスイズゴボリのゴレ引くって、そんなことあるって感じなんですけど、しょっぱなからねこれやだよ、マジで嫌だな。まあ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 、なんか本当にスケバレとかスケルトン部隊が一緒にウッドで転がされるとか、多分そういうことがね絶対ないんですよね。だから美味しくスケルトン部隊とコウモリが一緒に矢の雨だけで処理されるとか、そういったねなんか簡単な処理でされるっていうのは気をつけたいですよね。今言ってトリネ使ったの、頑張れダクネ、頑張れダクネ、ダクネお前頑張れ、ダクネ頑張れや。これトリネでピューン、トリネ使ったんだっけ、これゴーレム金ギドとかされない、大丈夫大丈夫か、これ勝てると思いますか皆さんアイスイズ久々に見たな。ファイブをね、今ファイブめっちゃ流行ってます。めっちゃ流行ってるんですけど、ゴレクロンね、ファイブ入ってません。どんまい。まあそんなわけで、こういうところにね、本当は、スケバレとかつけたいですよね。ちょっと暇なので、これにね、ウッド系をね、使わせつつの、さあこれです。で、トルネードがあるので、クローンしたらダメですね。トルネードを使ったらっていう、非常にね、いい流れです。いや、マジで。僕としてはなんか、あれ？ゴレクロの、神様になれそう。いや、いいね。めっちゃ良くない？なんか。すげえ、なんか、自己満がやばいんですけど。で、まあ、どうせライトニングとかあんのかな？知らんけど。そんなん知らんけど、いっぱいニット追加させてもらって、いっぱい追加させてもらってからの、相手がやっぱトルネを使ってからクローンしたいんですよね。でも相手がなかなかトルネード使ってくれないので、クローンのね、死骸がない。クローンいらないまであるね。さあでも意外とこれで相手のカウンターのゴレが来ないので、やっぱそれがねいいですね、大事です。ほどほどに攻めて、これを繰り返してれば今のところ謎に勝てそうです待って、ミスった、バカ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 、マジでなんだこれ、こんなスケルトン部隊するやつ見たことねえな。ね、さあえぐいです、ガンメタです、泣きたいです、泣きますね、非常に泣いてもいいんじゃないでしょうか。まあ、泣いてもいい気がするけど、泣かなくてもいいな。さあ、一つ目、僕のね、超おすすめデッキ、ゴレクローン、敗北しそうでございます。いや、ワンチャン、相手なんかさ、ライトニングとかねえのかな。でも、ライトニングとかないわけないもんね、アイスイズで。ああ、まあ、これは、無理です。はい、まあ、10回やったら、1回勝てるかもしれないですね。初手ゴレダクネ組んでっていう感じで。まあ、ゴレクローはね、沼った時に一瞬で1位に持っていけるポテンシャルがあります。はい。その代わり超沼る可能性もあるので、気をつけてください。さあ、続いて、こちらです。もう今、流行りまくってます、これ。これ、爆流行ってます。これに、ゴレクローだとなんと勝てるんですよね。まあ、それがちょっと今、ゴレクローが熱い理由でもあったんですけども。まあ、とりあえずこれは強いデッキですね。さあ、おー、英雄機来た。まさかの AUK、ノバにね、所属してました。僕のめっちゃ好きな選手です。さあ、もう投げるだけですね。本当にこのデッキエグいです。結構強いです。で、このボンバーの枠が、あれ？新しいな。ボンバーの枠がロケット押しになってる方もあります。一応ね。だけど、今はすごいボンバーの方が使われてるっていう感じかな。さあ、アーチャーだな。
いや、ちょっとなんか、アーチャーウォールブレイカーはあまりわからない。でもバルキリー編とかありそうだよねっていう。なんかアーチャーにしたかな。僕のこのボンバーの枠がもしかしたらアーチャーになってるっていう可能性ありそうですね。のミラーかな。多分。違うのかな。いや、でもそれっぽいですね。多分それっぽい。まあ同系統ですね。本当に一緒です。一緒でボンバーとアーチャーが違うだけ。あ、ボンバーの方が優秀そうであるけどな。いや、うまい。積極的ですね、相手は。で、僕はあのテスラマジで嫌だな。あのテスラめっちゃ強いね。端前。で、これに対しては、バルキリーか。バルキリー見てからで間に合うので、さあ、いいバルキリーが来ていく。で、相手多分ね、持ってると思うんですよ、僕の予想は。ゴブドリを。だから、今バルキリー冴えたから、あ、チャンスだっていうので、ゴブドリ飛んでくると思いますけど、まあ、テスラハイスピとかで守ってあげたいね。相手のテスラ嫌だったな。てか、トルネだったな。あ？ねえのか。ん？いや、マジでわかんねえ。本当に何？君のデッキは何なの？いや、あるんかいっていうね。マジで。あ、ボンバー優秀すぎ。お、ボンバーが無能すぎ。マジかよ。いや、いいけ。なんかテスラがうまいね。なんかすげえ負けそう。テスラ置いとこう、俺も。飾り。トルネがあったっすね。あ、なんかちょっと違うな。同じだけど、ちょっと違いますね。うっときがないですね、そしたら。スケで毎回守ってきてたけど。さあ、トルネード。もうこれどうなんだろうな。俺のダメージが、なかなか入らんにゃん。でもこのバルキリーを相手受けないといけない、いろいろね、両サイドで行って、いろいろ行ってね。このテスラがな、なかなか突破がちょっと大変。いや、でもこのバルキリーも相手受けないといけないよ。いやー、ちゃ優秀。さあ、ボンバー低めに出しつつ、ボンバーに5来るかもね。いや、これが嫌ですよね、マジで。さあ、ファイスピ飛んでもらって、ナイス。逆サイは無視でいいでしょ。いや、これ全然勝てる気せんな。ミラーなんだけどな、ほぼ。しかも俺回転早いから、回転率で頑張りたいっすね、ちょっと。2周目、3周目ね。僕の方がマジで回転早いんで。回転で勝ちます。今からですね。ここで、低コストで割いてからの、ここだ。で、ウォールブレイカーだとテスラが厄介だから、バルキリで行くと。いや、意外といいんじゃない？オッケーオッケー。いいよ。で、トルネで金起動。いや、ナイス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 。めっちゃ入る。めっちゃ入るな。びっくりした、今。そんな入るかっていう。で、ファイアボケツリちょっとし始めて。ウォールブレイカーナイス。いやー、ナイス。これね、もう困ったら、今、本当にもう、やべ、勝てねえってなって、無限にやっぱね、回転早いから投げただけで、相手はね、きつくなるっていうね。この回転率ですね。多分、AK ちょっと重たいんですよね。いや、でかいですね、これは。さあ、ナイス勝利。さあ、続いて、3つ目、こちら、エレジャイでございます。まあ、エレジャイもね、やっぱこう、大型にもですし、小物にも戦える、超万能っていうのでね、すごい人気ですよね。まあ、そしてやっぱ、インドラマザネク型ですね、みんな使ってるのは。で、ボンバーも入っててっていう。まあ、ボンバーダックプリが流行りのゴブドリに対して、メタになりますので、まあ、環境にも対策できてて、環境無視しても強いっていうね。まあ、とりあえず強い。っていう、まあ、おすすめではありますよね。もうエレジャイ出すだけですからね、端前ね。さあ、バルーン来ましたね。これはインディーで守れそうだね。LSP サイトなんだね。これ、LJ、今あればね、結構熱いんですけどね。手札にないんで、しょうがないですね。で、この人なんかずっとこのみかんバルーンみたいなの使ってる人ですね。超高回転。あれはプリン焼くんじゃね？いや、でかっ。あー、で、キング起動ですね、あれ。絶対キング起動です。100です。ってことは、行くしかないです。もう行ってトリトンとかあったら無理ですけど、ボンビーくんか。あれ、トルネで吸わないとやばかったかな。いや、でも、ボンバーさよならして。ナイス。ナイス。雪玉。ちょっと金起動がね、やっぱ痛いですけど、言うてこんだけダメージ与えれれば、結構でかいんじゃないでしょうか。これマザネクで対応する必要あるのかな。いや、ないですね。相手バルーンだから、施設トルネで金起動したいですね、僕は。金起動したいんですけど、もしかしたら、てか2周目、3周目ですね。回転が相手バルーン超早いので、施設トルネで守った次はね、やっぱ僕は守れないとかがありそうだから、それだけちょっと気をつけてね。行きたいよねっていう。さあ、折り出しちゃおう。
アナプリライトだな。あ、届かん。ライトニング大きくなんねえかな。さあ、まあこれはいいですね。無視して。で、後ろダクプリからゆっくり行きましょう。最悪防衛ライトもできるんだよね、僕。で、790も LJ 出せば、ちょっとは通ると思うんですよ、僕。本当に。ちょっとはね。さあ、ライト打って、ここトレネで早めに近起動して、これ多分、あ、この一発痛えな。いや、一発許さなかったらよかったな。マザネク出すか迷ったんですけど、さあ、これ相手が回転入んでね、頑張って耐えましょう。インドラ君出してあげてね。うん、ふんふん。これでもエリジャイでいいんじゃない？気づいた。さあ、エリジャイで、ダークプリ単体とか。これエリジャイだった相手なかなか止めれないですよね。さあ、いや、いい。え、なんかダークプリこっち来んなよ、お前。帰ってけ。あっち行け。ダークプリ、ダークプリついてきたな。さあ、もうライトニング圏内。圏内じゃねえ。やべ。これちょっとやばい。けど、相手はやっぱバルーンなので、オッケーオッケー。さすがにこれ、トレネードが回って、ギリ勝つっていうね。いや、危ないですね。相手もこれだって、エレジャイ、泣きたいっすよね。マジで止まりません。っていうのが、まあ、エレジャイね、今強いですよっていう、ぜひおすすめでございます。続きまして、4つ目、ラバルでございます。こちらね、超高回転ラバル。まあ、これもロケ投手が最近ちょっといたりだとか、高回転のテストラだけのデッキがあったりとかで、まあ、そういったところで環境に強いですよっていうデッキですね。さあ、そしてやっていくんですけど、インドラの枠がメガゴの方もありますね。だから相手にエレキとか、そういったユニットがあるときに、やっぱインドラがなかなか活躍しなくて、活躍しなかったときに火力が出ないんですよね。なんでメガゴだと、ある程度のね、安定感が出せるよっていう、そんな感じかな。さあ、これ、先ほど言ってました。高回転ゴブドリ引いたんじゃないですか。で、高回転ゴブドリ、テスラしかないって言ったんですけど、テスラがあるんで、別に絶対勝てるっていう保証もないです、僕。うん。テスラ強いですね。本当に。さあ、矢打つじゃないですか。で、これバルーンつけるじゃないですか。意外とね、テスラプラスのファイボとか、テスラプラスのね、で、意外と守られるんですけど、あ、これテスラ、あ、取られるんですね。これね。さあ、守ってあげて、神ファイボをね、やられると、ちょっと怖いですよね。いや、でも、さあ、ナイス。はい、ナイス。で、ディガーとかも飛ばしちゃってね。っていうね。なんで、意外とでも、なんだろうな。相手がゴブドリ咲いてたからとか、テスラをもうちょっと延命されたりとか、されてたら、普通に守られる。テスラあるだけで、ほんとラバとかバルーンとかも戦えるぐらい、テスラの、もう信頼度、今、鬼高ですからね。テスラ。バカ強いです。で、こういうのも、ほどほどに守ればいいです。おられない程度にね。いや、これは痛いよね。僕の負け筋なんだろうな、これ。どうやったら負けると思います？ラバー組んでバルーン飛ばしたらでも折れるんですよ。まあこれはさすがに勝ったんじゃない？もう、ああこういうのも嫌ですよね。やらんとか咲いたりで逆サイボンバー上がるでしょ。ボンバーやばいっすよね。マジで下方していい。いっつも言ってんな俺 YouTube で。下方していい、下方していい。いやもう下方して。よし行きまーす。俺のターン、相手のターン長かったんだよね。ちょっと次から俺のターンやらせてくれっていう。まあそんなわけでラブルやっていきます。まあ大事なのはもう守りすぎないってことですね。さあこれちょっとバルキリーはね、受けたくないので、こんな感じでね、ウォールブレイカーはしょうがないです。バルキリーだけ寄せてあげて、で、あとはテスラプラスゴブドリのドリルとかがちょっと厄介かな。これテスラでも矢の雨でさよならしたいですね。で、ボンバーは一応矢の雨でさよならしてね。オッケー。ナイス。相手もね、必死で守ろうとしてるんですけど、守れないんですよね。竹の豚と。止まんないんですよ。で、またバルーン飛ばしてあげてっていう。まあ、これは相手は泣けないでしょうね。非常に。泣いてください。大変ありがとうございました。っていうね。まあ、これも結構相性を取っていく。ゴレクロと似たようなものです。陸の空版でございますね。はい。ゴレの空版ですね。はい。続いて、ラスト、メガナイトオールブレイカーでございます。まあ僕はメガナイトオールブレイカーちょっと好きっていうのもあるんですけど、形変えましたね。U のロケット押し方がいたんですけど、その流行りの、これですね、高回転ゴブドリに対して戦えません。勝てません。っていうので、ちょっとプリンスになり、ヤザップになり、ちょっと変わったね。はい、この方が、まあミリ使われてるぐらいかなですね。とりあえずやっていきたいと思います。
まあ、このデッキで、ね、8000いってるプレイヤーとかもいますので、メガネとめっちゃうまいね、海外の人がいて。なので僕もちょっと8000行きたいなっていうか、行かなきゃ応援なとは思っています。さあ、序盤そんな高めトリトンしてくる人おる言うて。さあ、まあこれはプリンスでいいか。まあドリルで攻めてコウモリ受けでもよかったんですけど、相手にダークブリとかいたら嫌だったよねっていう。エレキロイ、あなたはロイ、あなたは多分ロイ、いや多分ロイなんですけど、形がレアなんですよ。だってエレキ型いないっす。え、ザップ、え、ロイじゃねえっすね、エレキトリトンっすよ。なんだこれ、じゃザップとか、エレキトリトン、ザップ、ラムライダー、何これ、いやマジでわかんねえな。なんかペックラムのトリトンになってんのかな。でもこれ結構なんか美味しいっすよね。ぶっちゃけ5ワードじゃないですか。で、ペッカってことはゴブドリきついじゃないですか。いや、メガラムか、あなたもしかして。もしかしてあなたはメガラムなのか。あー、あのトリトン嫌だな、マジ。嫌だな。あー、嫌だな。あと、あれ、ヤナムで全部いけそうだな。いや、ヤナムいらんな。これ、マザネクとかあるよ、相手。これ、プリンスからの、引っ張るでしょ、君。引っ張らせない。おい、相手のね、いい、あ、待って、いいエレキ、それ。超えますけど、やべ。いや、いや、待って、コウモリだけでよかったね、これ。まあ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 、そういう日もあります。というわけで、相手のデッキ判明しました。メガナイトラムの、ザップでトリトン。ちょっとなんか、癖が強いですね。本当だって、ユーノとか、タルババとか、なんかそういう感じなんですけど、まあちょっと違いますね。ちょっとだけね。それが怖いですけど、僕のコウモリが無能になりますね。まあ、でもそんな無能なコウモリも生かしてあげなきゃかわいそうなので、こんな感じでしっかり両サイド振ってあげてね。で、メガネとズドンと、はいはいはい、ここまではまあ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 そうなるよねっていう。さあ、メガネとから形を組んでいく。で、相手のスペルも結構気になりますね。ファイボなのかポイズンなのかライトニングなのかっていう。あれ、コウモリちょっと蓋してあげたいな。で、ちょっとこれはインドラにもザップ当ててあげたい。で、できるだけマスキーのあのインドラ打ってほしかったんだけど、マジサボんな。マジかよ。働け？で、あのトリトンがやっぱね、俺のこのプリンスとか受けれるのにバカついやな。あ、でも今はメガネって咲いたから、相手あれだ、受けれねえ。ナイス。あ、タルババ、いや、サンスペなんですね、今回の相手は。サンスペっちゃんで、で、マスキー組んで、これで相手ね、インドラ出しにくい。で、エレキなので、プリンスもあんま刺さんねえんだよな。なんかあんま刺さんねえんだよな、いろいろと。いろいろとあんま刺さんねえんだよな。これちょっとザップってあげて。いやー、ちょっとやべえな、これ。ちょっとやべえな。なんかどっからどう見てもやべえよなっていう。まあ、檻を置いて、ちょっと気合でね、耐えてほしいなっていう。で、これメガ、あれ、インドラ嫌なんでね、嫌な目打つじゃないですか。もう一手来ちゃったな。いや、入るなや。入るな。え、タゲがやめろや。さあ、まあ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 、今ザップ使ったでしょ。エレキかな。いや、タルか。いや、トリトンマジで嫌だな、俺。お、トリトン使った。これ、裏にメガナイト来る読み。プリンスも出さないといけない。やる、マジである。いや、待って、飛んでくんな。やばい、待って待って、飛んでくんな、マジで。いや、まあ、ザップ使ったからいいとしよう。で、俺の回転はね、ここで見せていきます。えぐ。助けて。いや、めっちゃいいラム追加。いや、めっちゃいいね。ナイス！回せ。耐えろ。耐えろ。耐えた。矢沢くん、ナイス！オッケー！なぜ勝てたかちょっとわかんないんですけど、やっぱちょっとだけ回転が早いですね、僕の方が。それでやっぱ2周目のにね、ギリめがないとか間に合わないとか、まあそういったところで勝てたのかなと思います。ので、まあ人1から5で、まあざっくり紹介したんですけど、よければね、最終日あともう少しなので、トラがね、本当にシーズン中の皆さん、一緒に頑張っていきましょう。というわけで、よければチャンネル登録、高評価もね、よろしくお願いいたします。お疲れちゃんでした。またね。